キチャンネル。ちょっ、こんにちは。さあ、ドラフト戦略、今日は DeNA ベイスターズ編です。はい、はい、ね、できました。まあ、DeNA ベイスターズはやっぱ里崎チャンネルでドラフト成り立ってるんでね。そうですよ。ああ、結構見てるんじゃないかっていうね。成り立ってるからね。里崎チャンネルとデータですから、アナリストのデータでこれを取っていくか方向性を定めてるはずです。でも俺も知ってんね。え、知ってんですか。みんな知ってますよ、これだけ。え、みんな知ってます。多分知らんと思うで。横浜の方向性です。でもそれは知らんと思うで。それは知らないですか。俺は知ってんね。おお、それやっぱ聞きたいですよ。聞きたい、聞きたい。はい、どういっこい選択希望選手、横浜 DeNA 金丸ゆめとですよね。知ってたですよね。知ってた。いや、もうやっぱそこ行きますよね。やっぱピッチャーやろ。うん、ピッチャーですよね。行くでしょ、やっぱり。行く。いや、もう即戦力ピッチャー行きますよ。抽選引くでしょ。うん、で、左好きやしな。大好き。左王国ってね。まあ、去年がね、渡来松本武田、石上石田井上というところで、まあ、まんべんなくね、取ったかなっていうところはありますけども、はい、うん、まあ、ピッチャー苦しかったね、はい、先発が、うん、まあ、今年でいうと、まあ、大貫が離脱でしょ、はい、で、まあ、東、うん、ケイ、ジャクソン、うん、で、まあ、石田が、はい、出てきたりもするけども、うん、まあ、もうそこはもういろいろね、とっかえひっかえな感じだから、だから常時いたのが東、ケイ、ジャクソンだよね、はい、この3人だけだよね、うん、で、平もね、怪我しなきゃいいんだけどね、うん、まあ、平、ね、うん、浜口も良かったり悪かったりみたいな ね、ちょっと安定せえへんし、うん、で、今永いなくなって、うん、ちょっとはあれやもんな、やっぱ外国人頼み感が否めなかったよね、うん、はい、あとやっぱちょっとリリーフもバタついてるかな。リリーフもちょっとウェンデル兼ウィックリーだいぶ勝ちだもんね、最後森原みたいな、伊勢、山崎、浅井がちょっとね、うん、っていうところもあるし、はい、まあ、坂本は今年まあ頑張ったけど、もう一歩上行ってもらいたいしね、うん、で、小園とかなかなか出てきえへんしね、だから何気にやっぱピッチャーがね、うん、この年齢分布図見ていくと、この20代中盤、はい、宮城、橋本、徳山、中川、三浦、銀次、伊勢、入江、京山、吉野、石川、坂本、ここら辺からもうちょっと出てきてほしいよな、きっちり。やっぱピッチャーやな。ピッチャーですね。先発もリリーフも欲しい感じですかね。まあ、松本、石田とかね、いい感じいけそうかなっていうところもあるけども、一歩間違ったらもうピッチャーピッチャーピッチャーあるかもわかんないね、はい、野手は、まあ、オースインはね、これでもうめでたくまだ複数年やの、はい、来年頑張れるかどうかわからんけど、はい、野手でもキャッチャーはいらんやんな、松尾いて、うん、山本もまだ若いしね、はい、ファーストがオースティンでしょ、うん、セカンド牧、サード宮崎、まあショートもおらんけども森に頑張らすしかないよね、だってショートもいっぱい取ってんだから、はい、だから育てるしかないよね、森、林、うん、ね、で、この石上、井上、井上人はいますね、うん、ここら辺にもう勝ち抜かすしかないよね、うん、誰かにね、そんなもう一人とかガチャやってる場合ちゃうよね、うん、で、外野が佐野、梶原、うん、まあ、海老名なのか、関根なのか、うん、桑原なのか、渡来なのかっていうね、筒香がね、あ、筒香っていう感じで言うと、まあ、野手はいるとしたらやっぱ次のサードは欲しいよね、うん、宮崎ももう来年37歳だから次のサード、はい、ね、大げさに言うとオースティンがもう軽やかに動けたらオースティンライトで、うん、宮崎ファーストでサードに大型新人みたいなんでもいいんだけどね、まあ外野、まあ外野は高校生取ってもいいかもね、うん、正直ね、はい、でもピッチャーピッチャーピッチャーやろ、もう即戦力で上は固めるっていう、うん、まあでも1位2位即戦力の3位高校生でもいいかも、まあ1位2位3位で高校生はどっかに入れたいよね、うんうんうん、だから即戦、高校生即戦でもいいけど、うん、それぐらいいってもいいんちゃうかなと思うけど、まあでも2人は取りたいね、そうですね、1人野手でもいいけどね、はい、だから金丸ちゃん1位はもうそういうトップどころのピッチャーいきそうですよね、うんうん、で金丸、うんうん、外したら、うん、小玉か佐藤龍之介ちゃん、ちょっと小玉投手、私今
プレゼンしようと思ってたんですけど。そうだ、はい、じゃあちょして。いやもう小玉投手は、うん、まあ我が後輩、うん、青学の。でも多分後輩やと思ってないで、先輩やと、あっちは。そうですか、うん、だってもう青学って語らないでくださいってなって言われてないですよ、なってない。はい、もう下村投手にもインタビュー行きましたけど、うん、青学ですって言ったら、あ、あ、そうなんですねみたいな感じでしたもん。いやもう知られてないじゃん。その時点で逆ですもんね。ああ、青学ですよね、すいません、ね、もちろんですもんね、普通ね。だって青学って言われないと認識してもらってないやろ、はい、それはやっぱアウトやで。でも吉田正尚選手には、うん、たくまんさん青学ですよねって仕事した時言われました。うん、で言った、いや、あの違いますって。そうです先輩だぞって言ってました。小玉勇樹投手ね、うんうん、はい、これ日大三高から青学で宮崎出身なんですけど、うん、とにかくコントロールがめちゃくちゃいいらしい、うんうん、まあ、フォームもちょっと出所が見づらいっていうのもありますし、うんうんうん、コースギリギリへ投げ込む制球力っていうのが武器で、本当にその制球力を磨くための練習っていうのをすごいしてきたみたいなんですよ、うんうんうん、なので、まあ、コントロール抜群、やっぱセリーグ向きなんじゃないかなっていうのも思うわけですよ、うん、やっぱり下村投手、常広投手がいたので、やっぱ出番が本当に少なかったらしいんです今まで、うんうんうん、だけどやっぱり今季 それでも日本一になってますからね、うんうん、はい、その絶対的王者のエースっていうところで児玉投手いいと思います、うん、それはあるかも分かんない、うん、はい、十分ある。金丸外してね、うん、でも今左右で言ったらどっちがっていうのは、ね、いやもういいの欲しいよね、うん、よかったらいい順番に行くべきですね、うん、いい順番に。あと後ろ系も欲しいけどね、うん、力があるね、パワーね、うん、パワー系、力があるパワー系、うん、まあ、社会人でもいいけどね、うん、パワー系のパワー、いやだからリリーフだから、まあ、右でも左でも、うん、うん、正直君前の回も言ってますけど、セガタミの正直左チェンジアップが大きい、うんうん、この子とか面白いと思うんですよね。じゃあエイジェックの川北君あるんちゃう。ああ、まあ、ね、うん、リリーフを抑えでもいけんちゃう。あとまあ育成でじゃあインディゴソックスの川口君取っとく。おお、育成で、育成でね、うん、もしくはあれあるんちゃう、育成で浅戸海、神奈川フューチャードリームスありますね、 DNA、 はい、川村さん監督してるんで、ね、うん、ありえるよね、はい、うん、あとあの DNA って言ったらやっぱ私結構送り込んでるじゃないですか。うん、あ、いいの推薦。いやもうちょっと結構私静岡から送り込んでるんですよ、うん、近いからね横浜、はい、もう新幹線ですぐだからね、すぐですよね、うん、浜谷投手に高田投手に、うん、で去年で言ったらもう石田投手もそうですよ、うん、青少からね、うん、送り込んでるわけですよ。おすすめしたら本当に取ってくれるっていう、うん、たまたまですけどで言ったら、うん、しかも浜谷投手、高田投手だって本当に DNA の動画で言ってたら、うん、本当にね、4、5とかで入ったんで、うん、ちょっと今回の静岡から送り込みたいと思います。岩田東高校から寺田光投手、これがね、本当にがっしりとした体格のいい投手なんですけど、184センチ、102キロ、でもいい、でかい、もう高校生とは思えない体格のピッチャーなんですけど、もうなんかフォームバランスもいいし、制球力がまあすごくいいという評価されている大型右腕です、うん、でマックスが145キロぐらい出ます。で本人もすごい研究家で、ダルビッシュ投手のこの胸の使い方とか、うん、でいろんな球場足運んで試合見に行ったりとかでして、うんうんうん、もうプロに入りたいって思いが強い子なんで、うん、寺田光投手もう将来が楽しみです。ぜひとも5とか6とかで、じゃあ俺も高校生送り込む。ぜひぜひベイサーズに、はい、清水大輝、うん、お前橋商業高校、めっちゃいいですよ。おい、これ送り込む、はい、ベイサーズに清水大輝投手、うん、これどこの出身っていうか、前橋商業、前橋商業か、めっちゃいいですよ。おお、僕もリスト入ってます、うん、へえ、はい、うん、お、誰か先生は誰か送り込むいる、OB リンの東とかいらないですか。ん、 OB リンの東、 OB リンの東、 OB リンの東とか、その東はオリックスの東投手とかじゃなくて、もう横浜の東投手、横浜の東です。おいいですよ、隠し玉なんですけど、これでも見られとったら取られるんですよ、うん、大丈夫かな、心配です。そんないいの、そんないいの、前まではまあ荒削りなんですけど、180センチ83キロ、東方から桜美林大学って行ってて、うん、でまあ、左で最速149キロ、まあ、その球でガーンと押すというよりも、うん、チェンジアップをうまく使って打ち取っていくようになる、うんうん、投げ方も若干多分東君意識してるんですよね、うんうん、でフォームもかなりいいフォームでバランスよくて力感もない感じでピュッとくる感じなので、うん、へー、 DNA が取ると、うん、僕は思うんですよね、うん、近いからね、近いし、うん、近いですね、横浜から野村博さんの息子さんも大ビリって大ビリだった、うん、そのバイクもあるし、うん、野村さんだって大ビリでコーチとか、ね、うん、やられてるしありますね、うん、そうね、うん、あとやっぱ内外野の高校生、
内外野の高校生、うん、送り込もう。内野外野の高校生いると思うね、うん、やっぱりこう年齢分布的に、はい、ちょっと外野がちょっと年齢層どんどん高くなってきてるから、うん、で30前後が多いのよ。桑原、佐野、上里、関根ね、うん、ちょっと多いから、うん、ちょっと高校生ぐらいの高校生外野手、うん、外野手、うん、うん、内外野の高校生、はい、いる？おすすめ、おすすめ、まあ一人ちょっと横浜で送り込むから、ね、横浜から、近辺でね、うん、東邦学園の森くん、187cm90kg の、うん、まあ、あのショートとサードを守ってる内野手なんですけど、うん、バッティングっていうのは非常にパワーがあって、うん、他外野もできると思うんで、うん、じゃあ面白いんじゃないか。しかも東邦学園、へえ、東邦いいね、いいじゃないですか、うん、松井裕樹投手の後輩、パンチ力もあって面白いと思います、うん、いる？箱間さん、おすすめは。いや、おすすめですか、うん、いや、もうやっぱ生で聞いたですね好きやな。ラマルね。もうラマルとニキータ、これもやっぱもう皆さんに覚えてほしいですね。うん、俺でも宇野慎一郎横浜いいと思うんだよね。あ、そうなんだ。サードも守れるやん。はい、でまあ二遊間もいけるわけですよ。右足、ね。で右足。はい。DNA に今いないタイプじゃん。うん、だからこう後釜的な宮崎の、はい、高卒 でパンチ力ある感じで。うん。2位で宇野。1位で金丸ゲタも2位宇野でもいいんちゃう。あ、確かに。でまた3位でピッチャー行って、3位だったら青学の児玉くんか、うん、あ、児玉ね、児玉くんか、うん、佐藤くんか、私 そのまた静岡からっていうところでは東海大静岡の宮原俊介投手、うん、左の三振が取れるピッチャー、もしくはセガサミンのね、僕言って押してる、うんうん、だって要はさ、大貫と平がさ怪我しなきゃいい話なんだよ、うん、そこが、はい、そしたら東、大貫、平で、ケイ・ジャクソン、はい、石田ね、石田、こういうの石田もあるんですよ、石田健太投手のね、で、吉野もね、はい、いい感じになってきてるから、うん、でそこら辺がね、埋めていってってなったら、うん、で、金丸入ったら、はい、いいやんな、いいですね。だから金丸行って、宇野行って、うん、で、ピッチャー、はい、児玉君行って、はい、で、まあ、もう一人ピッチャー行ってリリーフできる方とかでもいいですね。そうそう、行って、うん、で会で高校生の野手とかを、うん、とか寺田くんも行ってほしいな。寺田くんか取って、で終わる前に番長すいませんと、もう一人だけいいですかと、OB に東取りましょう、選択終了で、うん、で俺が番長もう一人いいですかと、あの育成で浅戸くん入れときましょうか、独立リーグから、左足、左足、うんうん、こういいね、こういいですね、こういいね、見えたね、よろしく、はい、よろしく、これもう参考にしてんちゃう、本当に1位即戦力ピッチャー2位宇野くんあたり来たらおーってなりますね。あともうどこ引けるかどうかだから、ね、確かに、これで全てが変わるからね、はい、まあでも戦略上はこれがいいと思うよね、うん、ポジション的に、はい、キャッチャーはまあ松尾くんもいますし、うんうん、松尾くんとか取ってるんで全然まだいいんじゃないですかね。まあでも数が少ないじゃあ少ないね、選手の、あ、選手の、だから高卒で取ってもいいんだけどね、1枚、うん、数がいないから、高卒で、うん、やっぱ数がいるから、まだね、山本が怪我したってなった時にやっぱちょっとバタつくやん、うん、だから伊藤選手とかもだいぶ、ね、そうそう、来年36歳、戸柱も35歳だから、うん、まあ、バックアップ要員としてはいいけども、数がね、キャッチャーが6人ってちょっと少なすぎるから、うん、2人怪我したら危ないから、確かに、だから1人はキャッチャー取っててもいいかなっていう、大卒よりはやっぱり高卒ですか、まあ、大卒でもいいけどね、うん、いやそれかもし、そうか、これいっちゃう、うん、横浜高校の椎木慶吾いっちゃう、あ、中日先輩さん、あ、地元だし、そんな6とかで余ってますかね、あとは、うん、今すぐキャッチャーを欲しい球団ってそんなないやろ、 あんまないですね、どこからドラゴンズとか、うん、楽天もちょっと欲しいって感じですよね、楽天もね、セーブでしょ、あー、セーブは多分1枚は取るでしょ、うん、うんうんうん、でもここがもっと成長しなきゃいけないからね、うん、そうですね、でロッテは上がったし、うん、ジャイアンツもいる、うんうん、まああとはオリックスか、ちょっと若槻森がね、もう年齢が上がっていくからね、うんうん、確かにもうみんな30歳になりますからね、だからワンチャン下位にいたら取ってもいいけどね、うん、あとはあの横山春人ね、はい、県大高崎ね、県大高崎ね、横浜高校の椎木くんか県大高崎の箱山くんっていうはまあ
キャッチャー数がいないからやっぱ取ってもいいかもしれないね、うん、そうですね、今すぐっていうのはまあ山本がいるから、うん、でも山本の次来るのが、うん、今でいう、まあ、来年ぐらい松尾くんがひょっとしたら来るかも分かんない時に2軍で育成していこうっていうキャッチャーを松尾の次に育成していくのを取ってもいいよね、うん、そうですね、うん、だからキャッチャーは1人取ってもいいかなっていう、うん、会の方でね、はい、思うね、高校から、うん、高校から、うんうん、これだね、はい、もういいですね、うん、じゃあということでね、はい、DeNA、はい、結果どうなるのか楽しみです、はい。